はい、どうもこんにちは、ミカズです。いきなり変な頭で登場してすいません。今ちょっと顔を洗ってまして、でこれからヒゲを剃ろうと思うんですけど、自分の使ってるヒゲ剃りを紹介したいと思います。はい、これが自分の使ってるヒゲ剃りですね。電気シェーバー派です。はい、パナソニックのラムダッシュってやつですね。はい、これちょっと立派なこうハードカバー付きのやつなんですけど、中身こんな感じですね。はい、ESLV90 っていう型番になります。これね、ちょっと見えますかね、画面がここつくんですよね。はい、こんな感じです。こんな感じです。はい、このヒゲ剃りシェーバーの特徴がですね、なんといってもこの頭ですよね。頭でっかちなんですけど、ですね、刃が1、2、3、4と真ん中に1つで5個ついてるんですよ。非常に一度にいっぱいの面積を剃れるというところでいいんじゃないかと思います。で、自分はですね、ずっとパナソニックとブラウンで交互にこう買ってきたんですけど、やっぱりですね、パナソニックの方が深剃りはできますね。で、音がちょっと違うんですよね。なんだ、リニアモーターなんたらかんたらみたいなので、こんな音がします。っていう感じなんですよね。はい、後ろはこんな感じになってますね。はい、でですね、このヘッド、これどうなってるかというと、実は中2つしかないんですよ。で、中2つしかないんですけど、なんて言ったらいいのかな、なんかね、この多分この棒で他の歯を一緒に動かしているといったような、そういう構造ですね。で、使い終わったらこの充電&洗浄機にセットしてるわけですね。で、このボタンをポチッと、こっちをポチッと押すと、洗浄が始まります。でですね、ブラウンだと洗浄液っていうのをこうタンクに入れるんですけど、パナソニックの場合はですね、基本水なんですよ。背中に水背負ってるんですけど、で、ちっちゃい洗浄液かつろ過するような、そういう仕組みになってますね。で、ブラウンだとすごい爽やかな匂いがするんですよね、終わった後のこの洗浄。だけど、パナソニックのは基本水で、洗浄液にも匂いついてないので、なんかね、清潔感というか清涼感っていうのは、ブラウンの方がいいんじゃないかという感じですね。ということで、パナソニックの電気シェーバーの紹介でした。じゃあね。